おはこんばんにちは。ゆっくり霊夢です。マリサだぜ。それでは早速行ってみよう。決算大報告会。季節の変わり目の恒例行事となるわね。この時期は基本的に第一四半期4月から6月の決算報告となるな。主要ゲーム会社の決算報告を見ながら、今後の展望も見ていくとしよう。今回はカプコンやコーエイテクモなどとなるが、まだそこまで出揃ってなく前哨戦って感じだな。具体的な売り上げや今後の新作の展開も気になるわね。そのあたりもしっかり見ていくとしよう。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まずはカプコンから見ていこう。売上高は前年同期比 32.5% 減の295億9700万円。最終利益は前年同期比 45.1% 減の99億7500万円。結果としては前年比で大幅な減収減益となっている。素人目に見ても商売は好調だと思うんだけど。昨年同時期はストリートファイター6が発売となった時期となるからな。昨年だとバイオハザード RE4 もまだ勢いあったわな。今回の減収減益はその反動となるし、カプコンとしてはそれも想定しており、今回の決算は全ての事業で計画超過で好調だとしている。通期の計画だと新規タイトルは下期に変調となっているので、今後が楽しみではある。詳細も見ていこう。ソフト売上はこの期間で953万本。新作というとリマスター作品のモンスターハンターストーリーズだけだったと考えると驚異的か。ずっとその傾向は続いているけど、カプコンは過去作品が安定して売れ続けている。今回は特にモンハンシリーズが圧巻だな。しょっちゅう、各プラットフォームのダウンロードランキングで上位に入るから分かっていたことではあるけど、改めて数字で出されるとマジですごいな。モンハンワールドはこの期間だけで99万、8000本。アイスボーンが81万、9000本となっている。ワールドは初リリースが2018年の作品ですよ。ライズ、サンブレイクも続いており、改めてモンハン熱は感じるところだな。バイオ RE4 やスト6など昨年の作品も売れているわね。定期的なセールも合わせて、この好調ぶりはまだまだ続くだろうな。それでも通期の計画では目標とするソフト売上は5000万本となっており、過去の良作、名作だけで達成できる数字とは到底思えない。新作にはモンハンストーリーズ特に津波しか入ってないけど、など、のところに、対策が入ることは間違いないわね。おそらくモンハンワイルズは2025年3月までには発売となるだろうな。もうかなり迫ってきているが、8月のドイツで開催のゲームショーとなるゲームズコムでは、新情報公開とともにプレイアブル出展もある予定なので、来年前半での発売は普通に想像できる。それに現在各地でいろんなイベントも開催となっている2024年3月に迎えたモンハンシリーズ20周年もあり、経営的な思惑とともに、この周年内に発売したい思惑は当然あるだろうな。他作品にて愛の会の絵を取りますが、発売時に結構致命的な不具合やユーザーが許容しかねる調整。モンハンワイルズだとグラも進化しているし、トレーラー見る限りモンスターの出現数も増えているし、ワールドも半端ない広がりだろうから、最適化不足があるとまたケチがつくわよ。人は選ぶとはいえ、ドラゴンズドグマ2は発売当初そういう部分があったからな。ユーザーは早く遊びたいって気持ちとメーカーとしてはこの期間で売りたいって気持ちはあるだろうけど、モンハンクラスの対策なら、問題があると認識しているなら発売延期という決断もありだと思います。発売日に買うユーザーの信頼を損ねると後の商売にも影響します。まあ、これまでの傾向から来る心配であって、それ自体が杞憂であってほしいとも思うな。それにまだ未発表の新作が8月、9月あたりで発表される可能性もある。まだもうちょい先なんだろうけど、バイオハザード新作は作っているって明言されているから、それの発表も楽しみではあります。他事業も見ておこう。アミューズメント事業も好調で、この事業自体は結構厳しい時代だが、今年度は7店舗の新規出店も予定されている。ゲーセンはマジで厳しい状況なのでカプコンは頑張らないとね。そのカプコンでもゲームよりはアスレチック施設やカプセルトイなどの多角化で生き残っている感じだけどな。パチスロ機販売ではストリートファイター5が売れているようだな。バイオハザードもそうだけど、パチンコ、パチスロのネタにはこと書かないわね。キャラ商売も好調だけど、e スポーツ関連だけは経営的には大きな数字とならんな。
これで儲けるというよりはプロモーション活動って感じなのかな。ゲームメーカーにとっては、そういう側面の方が強いかもな。今後も柱となる IP は大量にあるので、カプコンの好調はまだまだ続きそうだな。好調がゆえにお願いしたいけど、今休眠中の IP の復活も望みたいわね。以前のカプコン挑戦挙の意見がどれほど反映されるかだな。私個人としては何度も言っているけど、ブレスオブファイアシリーズの復活を強く望みます。そこも期待したいわな。お次は光栄テクモ。売上高は前年同期比 3.8% 減の176億7400万円。最終利益は前年同期比 29.2% 増の136億3800万円。結果として減収増益となっているが、スマホ向けタイトルが前年より2タイトル増加したことなどによる費用増により、営業利益は結構落としており、本業としてはやや苦戦している印象はあるな。相変わらず本業以外の資産運用で莫大な利益があるのか。その本業となるエンターテインメント事業では売上、営業利益ともに前年度より落としているな。まあ、この期間でコンソールゲームで新作はなかったわね。オンライン、モバイル分野の売上高も新作リリースがないことにより落としている。信長の野望波動、や、レスレリアーナのアトリエ、などの既存タイトルは堅調に推移したようだがな。個人的な希望としては国内メーカーはスマホ向けタイトルは絞った方がいいと思う。末永く健全に運営してもらって、数年後にスマホ向けにも対策を狙うってのがいいと思う。ユーザーの目も超えているし、数打ち当たるはもう無理かもしれんな。コンソールゲームでは売り上げは伸びている。この表で見てわかる通り、パッケージソフトが 36.0% 増の28億1100万円と大きく伸びている。これは結構意外やな。前期3月に発売となった Rise of the Ronin がセールもあり、リピート販売が好調だったようだな。具体的な内訳は出てはいないが、結構な貢献があったようだな。Rise of the Ronin、は PS5 専用タイトルだから、派手な売り上げとはなっていないけど、幕末オープンワールドゲームとして評価も高いわね。イケメン幕末志士との絡みもなかなか楽しいな。他プラットフォームでも出してほしいけど多分次元独占はあるだろうな。Rise of the Ronin は先日体験版も配信となったし、ここからの字は売れも期待はできるかもだし。序盤の横浜到着まで遊べて、セーブデータも本編に引き継げるのよね。現在、デジタルデラックス版が通常版よりお買い得だ。追加 DLC とかもあっていいと思うけどね。どうなんだろうな。今は AAA タイトルだと他の新作を手掛けていそうな感じだけどな。それに、Rise of the Ronin でのノウハウや反省点も活かして、次のオープンワールド作品ではさらなる進化はあるかもしれん。光栄らしい歴史ものオープンワールドは期待したいわね。とはいえ、AAA タイトル含めてオープンワールドばっかりじゃなく、今まで通りいろんなタイトル出していくよ。ってことにはなっている。開発プランについてはこう発表されている。10月発売予定の三国志8リメイク、冬発売予定のフェアリーテイル2。そして、こちらで大型、と銘打っている新、三国無双オリジンズ。他にも2024年度中に複数タイトルを発売予定としている。それに中期的には複数の大型タイトルを開発中とのことで、このあたりは秋や冬に大きな発表あるかもしれんな。新、三国無双オリジンズは久々の無双シリーズ本編作ということもあり、私は期待しているけど、その反面ちょっと不安視する部分もあるわね。先日本作の情報もちょい公開となったな。一人の主人公の視点から、新たな、新、三国無双、が描かれる。物語は三国志好きなら周知の黄巾の乱勃発前の183年より始まり、主人公は聴覚と関羽に出会うことになるようだな。関羽はともかく、聴覚の扱いが破格ね。今までだと変な信仰宗教の教祖様ポジションだったけど、今回はかなり重要人物っぽい。実際どうだったかはともかく、聴覚の太平洋って庶民を救うって意味合いはあったようだからな。主人公含めてビジュアルもいい感じ。対応ハード考えても、今までよりも圧倒的な敵のボリュームで無双できると思うけど、ただ主人公視点のみで壮大な三国志の世界を描ききれるかだし、プレイアブルキャラがマジで主人公だけだと無双シリーズとしてはちょい物足りない気が。そのあたりを含めて、まだ情報は少ないので今後に期待はしたいところだな。コンソールの販売本数計画でも海外に向けての目標値はかなり上げており、
新、三国無双オリジンズはそういう意味でも重要なタイトルだろう。まあ三国志シリーズはアジア向けタイトルではあるけど、無双シリーズで良作なら今後他地域でもアピールできるかもね。光栄テクモもカプコン同様に下記にタイトルは集中するようなので今後も注目していこう。ラインナップ次第ではお財布の心配を待たせなあかんな。さて、今回はこの2社だけとなるが、今後決算報告予定のある会社の展望も見ておこう。まずはフロムソフトウェア要するカドカワ。もうすぐニコニコ動画は復活するとはいえ、カドカワはハッカー攻撃の被害がどれほどあったかね。まだ被害の全容は見えんだろうけど、わかる範囲で開示はすると思うけどな。参加のフロムソフトウェアはアーマードコア6が世界累計出荷本数が300万本を突破を公式 X で発表など好調。10年前の私に、アーマードコア新作が300万本売れたぞ。なんて言っても信じてもらえないだろうな。コアなシリーズファンによって支えられてきたシリーズ作ではあったが、今のフロムの勢いも見て取れる結果だな。赤炉感などもあって往年のシリーズファンだと気になる部分もあるんだろうけど、私は硬派ながら妄想のしがいもあるストーリーにハイスピードメカアクションは楽しかった。エルデンリング DLC も500万本との数字はあるので、どれほど貢献しているかは気になるところだ。角川の被害次第ではやっぱりフロムは救世主となるかもしれんな。海外のフロム作品販売担当のバンダイナムコも業績は大きく伸びそうな感じだ。そして8月2日の任天堂。超大作はこのタイミングではなかったけど、スイッチの売り上げは世界でどうなっているかも気になる。あと、前回の通期での決算報告となる5月7日にはさらっとスイッチ後継機種の存在を、公式 X で発表することにもなった。サプライズを重視するだろうから、8月2日は特に何事もなく粛々とした決算報告になるだろうけど、なんかあるんじゃないか?って想像してしまうのは私たちの悪い癖。まあな、霊夢が言う通り特にないとも思うんだけど、一応身構えておくか。そんなわけで次回の決算大報告会は遅くとも8月3日には投稿する予定なのでよろしくだ。このチャンネルでは有意義なゲームライフのための情報提供をしてまいりますので、よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。今後ともよろしくなんだぜ。